校のミュージックチャンネル始まるよ。こんにちは。今日のテーマはビッグシュ。ジャズやフュージョンのソロってアドリブで行うことが多いんですが、そんなアドリブソロをするときにはリックっていう短いフレーズを事前に覚えておいて発展させていくという手法が主流です。で、そんなリックはどうやって覚えるの、作るのという方へ、安心してください。おすすめの本を紹介します。まずは私が使ってきたジャズリック集を失敗談などを含めて紹介して、その後にどんなリック集が理想的なのか、そして私がおすすめするリック集を紹介します。そんな流れで今日は話していきますね。私がジャズ初心者の時はリックを覚えれば覚えるほどアドリブが上手くなると思ってたので、リック集にめっちゃ課金しました。でもね、こんなにたくさんリック集は買う必要ないです。それに気がつくまでに無駄なお金を使ってしまったと反省してます。この動画を見ている君には、私がしたような悔しい失敗をしなくていいようにおすすめのリック本を紹介するね。まずは私が今までに買ってきたリック本を紹介します。まずはこれ、一言で言うと私には合いませんでした。まあ、次行きましょう。次はこれ、いろいろ説明がちょいちょい載ってて、ちょいちょい分かりやすかったかな。さっきのよりは分かりやすかったかな。次はこれ、これはバークリーの方が書いたのかな、確かそうだったと思います。まあ、一番最初のリック本としてはありなのかなと思いました。ただ割と当たり前のことが結構手厚く書いてあったんで、中級者上級者には物足りないかなと思います。というのもこのリック集は2-5 のフレーズにしか言及されてないんですよ。循環コードとかサブノミナントから始まるコードとかモードのフレーズとかは一切触れられてないんです。最後の方はリックを作るアイデアとかも書かれてたりして、初心者にとっては役に立つんじゃないかなと思いました。リックってなんだろう、よくわからないけど獲得したいなって方にはおすすめしたいです。で、今回私が最もおすすめしたいのはズバリこの青い本。見てください、このボロボロ感。雨にも負けず風にも負けず、中古で買ったっていうのもあるんですけど、もうどこにでも持ち歩いたし、ずっと見たり演奏したりしてました。この本が私は最強だと思います。で、なぜこれが最強なのか、リック集を選ぶコツと一緒に説明したいと思います。リック集を選ぶポイント、リック集を選ぶポイントとしてはたくさんあるけど、1つ目、リックが読みやすい譜面。例えばベーシストだったら低音記号の方が読みやすいし、アルトサックスやバリトンサックスなどの S 管楽器だったら E フラットをドとする譜面の方が読みやすいですよね。このように自分のメインで使用する楽器にとって見やすい書き方で記載されているリック集を選ぶことがポイントです。破音記号のジャズリック集とかって見たことないですけど、間違えて購入しちゃった場合はめちゃくちゃ後悔しますよね。これどこが C みたいななっちゃいますよね。2つ目、リックの根拠の記載があること。このフレーズが何スケールを元に作られているのかとか、何のトライアドの分散和音なのかとか、自分で分析すれば分かることではあるんですけど、そういったアシストがあるとより早くフレーズを自分のものに落とし込むことができますよね。3つ目、必要以上のかさ増しがない。リック集って全1500フレーズとかフレーズの数で目を引くような訴求文言が使われていることが多いんですけど、12キー全部で1500フレーズみたいなリック集もあるんです。もちろんいろんなキーで演奏することは大事だし、その取っかかりとしては大切な考え方とは思うんですけど、1500って言ったら実際100何十個じゃないですか。勉強してる素人人を騙そうとしてるように感じてしまうんですよね。私は正直5、6個あればいいんじゃないかなと思います。譜面に頼らずにトランスポーズするってことも大事な練習ですし、ジャズのセッションの現場でも仕事だったらその場でちょっと別のキーにしましょうかみたいなノリでキーが変わったりすることもありますので、譜面だけに頼って胃腸するトレーニングは
ジャズ演奏能力を高めるっていう意味では物足りないのかなと私は思います。4つ目、使用シチュエーションが多く記載されている。例えばさっきの赤い本だったら2-5っていうシチュエーションでしか使えないリック章なんですよ。2-5を学びたい人はそういうのやればいいんですけど、もっと幅広くいろんなシチュエーションで、例えばモードで同じコードがずっと続くような進行とか、連続したトライアドのフレーズとか、リハモフレーズだとか、アウトサイドフレーズだとか、循環とか、ジャズって一言に言っても展開によって選択するべき音のコンセプトは180度違ったりするんですよね。そういう幅広いニーズに応えてくれる本を選んだ方がいいと思います。リック詞を選ぶポイントとしては以上の4つです。他にもありますけど、この4つが私はメインどころかなと思います。じゃあこの青い本はどうなのかっていうと、譜面の読みやすさについては単音記号で記載されてて、まあ見やすいかなと思います。でリックの根拠については、何のスケールを使ってるのか、何の分散和音を弾いてるのかとか、この音はアプローチノートや前段音の音ですよみたいな説明があって非常に分かりやすいです。リックの種類なんですけど非常に豊富で、1個のフレーズに対して5、6個のキーで載せてくれてて、キーも偏りすぎずに載ってるのですごく親切だなって思います。さらにあらゆるシチュエーションに対してフレーズが載ってます。この本は絶版なので中古でしか手に入らないですし、もしかしたら値段が上がってるかもですけど、デザインが変わった新しい本がハードカバーになって書店に並んでるのを見たんで、全く同じ内容かはちょっと確認してないんですけど、書店とかでパラパラめくってさっき言ったポイントが網羅されているか確認してもらえればなと思います。いいなって思ったらぜひ買ってみてください。私別にお金もらってるわけじゃないですからね本当にいいと思って紹介してます。はい、ということで私の体験談とリック詞を何使ったらいいのっていう選び方のポイントを説明させていただきました。もし私がさっき紹介した本について目次とかを見せてほしいとか、質問がありましたら、Twitter の DM で質問を送っていただけたら、できる限りできる範囲で頑張ってお答えしたいと思いますので、よろしくお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。そこの君、そこの君、チャンネル登録はお済みかな。約半数の人がチャンネル登録をせずに他でもない私の動画を見ていることはお見通しだ。これからバズり散らかす私を応援していないなんて遅れてる。コメント、グッドボタン、チャンネル登録、 SNS 拡散、よろしくお願いします。